再開いたします。次に本田玲子議員に質問を許します。本田玲子議員。新生会津の本田玲子でございます。先に通告いたしました、消火台につきまして順次質問をいたします。まずはじめに高齢者福祉についてお尋ねいたします。さて高齢社会を迎え、特別養護老人ホームのニーズは年々高まり、入所待機者は全国で 52.4 万人と報じられています。当市でも入所施設の入所待機者は800人とも1000人とも言われているところであります。しかし市は800人から1000人と言われる待機者は重複分があり、ケアマネージャーへのアンケートによれば至急入所の必要な人は130人、したがってこの度100床の特養を予定したので待機はほぼ解消されるとしています。実態に程遠いこのような市の認識に私は暗淡たる気持ちを禁じ得ません。実例を一例ご紹介します。98歳の一人暮らしのおばあちゃんがいます。子どもさん方は首都圏に住んでいますので、一人暮らしは心配なのでケアマネージャーを通じて老人ホームへの入所を頼んだところ、入所はできたものの、なぜか数ヶ月から1年ごとに施設を転々と移動させられ、そのたびに認知症が重くなるとのことであります。話を聞いて私も不思議に思い調べてみますと、入所していたのは老健施設で、健康状態が一定程度安定すれば退所させられ、最長でも1年までしか入所できず転々とせざるを得ないものでした。高齢者にとって環境が変わるのは大きな心の負担となります。高齢者の健康を目指すべきはずの老健施設が認知症の悪化の原因になっているという皮肉な結果となっています。なぜ特養への入所を登録しないのか、娘さんがケアマネージャーさんに尋ねると、登録しても入れるわけがないと初めから登録すらせずに、比較的すぐに入所できる入れる老健施設への利用を事前策として取っていたわけであります。同様にショートステイを転々とされる事例も時折耳にします。800人から1000人とされる待機登録数には重複があると市は説明されますが、このように入所の必要がありながら待機者数に入っていないような、このような事例も相当あることを市はぜひご認識いただきたいと思います。しかし一方で、建設や運営にコストがかかる特養は介護保険の負担も高く、確かに施設数を抑えて入所者を絞らざるを得ない状況ではあります。実際介護保険の総費用は全国で 9.4 兆円で、制度が始まった2000年の比で、2.6 倍、保険料もまた全国平均で当初の 1.7 倍と報じられています。加えて今後高齢化は年々進み、10年後はいわゆる団塊の世代が後期高齢期を迎え、さらに介護保険制度の運営は困難化すると見込まれています。しかしながら特養は体力も衰え、気力も衰え、困り果てた高齢者の方々の最後のセーフティーネットだと言えます。誰にも老いは訪れます。人生においてさまざまな苦労はあったにしても、いざという時には誰もが穏やかに安心して最後を迎えられる、そんな世の中を市民の誰もが望んでいるのではないでしょうか。限界まで自宅で暮らして、いざ入所したい時に先順位の待機者が何十人何百人もいるという話もよく耳にするところです。このような背景から入所施設不足解消のについて、お尋ねいたします。特別養護老人ホーム、養護老人ホームなどで養護すべき高齢者が入所できずに、困難を強いられる事例が多いと思われます。
市の責務において対応すべきと考えますが、お考えをお示しください。次に、高齢化に伴う限界集落、限界町内会対策についてお尋ねいたします。高齢化に伴い集落町内会の機能を失いつつある地区が散見し始めております。このような現状についての認識と市の対応をお示しください。さらに、介護医療の24時間サービスの充実についてお尋ねいたします。養護高齢者の施設入所は、先ほども述べましたように建設費や運営費が高くかかりますから、介護保険の運営を圧迫しがちであります。結果して在宅医療、看護、介護が推奨されておりますが、介護医療の24時間サービスについては現実的には困難な面も多いと考えます。介護医療の24時間サービスに対して市は十分に機能していると認識しておられるのかお示しください。また課題があるとの認識であれば、その内容と対応について示してください。続きまして、教育行政についてご質問をいたします。長岡藩の小林虎三郎の百俵の米も食えばたちまちなくなるが、教育に当てれば明日の1万100万俵となるという有名な言葉があります。自治体にとって教育は将来に向けた重要な政策課題であるばかりでなく、一人の人間が生涯にわたって広い視野を持って豊かに生きていくために、知識を身につけ、教養を蓄え、感性を高めていくことは極めて肝要であろうと考えます。そしてそのためには、小中学生の時期に堅固な基礎学力を身につけることがさらに重要であります。そのような観点から、児童生徒の基礎学力の向上対策として、全国学力学習状況調査による当市小中学生の学力の状況はどのようであるか、現状とその分析、それに対する考えをお示しください。また、学力向上に向けた対策、取り組みをお示しください。また、障害学習の充実について、当市の文化の向上のためにも、障害学習に励む市民を後押しする施策が必要であると考えますが、認識をお示しください。また、高齢者の生きがい情報としての障害学習の情報の提供も重要であると考えます。認識をお示しください。最後に、当市の財政についてお尋ねいたします。本市財政状況の市民への説明の必要性についてであります。市議会が5月に行いました市民との意見交換会において、次のような発言がありました。市に陳情や要望を持っていくと、市の職員は決まって金がないと金貨玉状のように言う、そのようなマニュアルがあるのかとの質問であります。当市財政状況や見通しについては、ほとんど市民に知らされていないように思われます。市民への詳しく分かりやすい説明が必要と考えますが、認識をお示しください。以上、壇上からの質問でございます。市長。はい。本田玲子議員のご質問にお答えをいたします。はじめに、財政状況の説明についてであります。本市の財政状況につきましては、市民の皆様に広くご理解をいただくため、当初予算や決算の概要をはじめとし、半年ごとの収支状況や地方財政健全化法に基づく各種財政指標、さらには貸借対照表、行政コスト計算書などの財務書類4票を市政だよりにおいてお知らせをしているところであります。また市のホームページにおいて市政だよりに掲載した情報に加え、各補正予算の内容や今後3カ年の中期財政見通し、
県内13市や全国の類似団体との財政状況の比較資料など、多くの財政資料を公表しているところであります。加えて、財政に関する情報については、専門的な用語や表現が多いことから、これを分かりやすく解説した本市の財政の姿や財政用語解説を独自に作成・公表しているところであります。今後も工夫を重ねながら、より分かりやすい財政状況の説明に努めてまいりたいと考えております。なお、その他のご質問については、教育長及び主管者よりお答えを申し上げます。健康福祉部長。お答えいたします。高齢者福祉のについてのうち、有償施設不足解消についてであります。本市におきましては、特別養護老人ホームへの入所待機者が数多くおられ、今後も高齢社会の進展とともに需要は高まるものと見込んでおります。そのため、市高齢者福祉計画第5期介護保険事業計画において、特別養護老人ホームの整備を位置づけたところであり、140床の整備が進められております。また、養護老人ホームにつきましては、一定程度入所施設が確保されているものと考えております。今後の入所施設整備の方向性につきましては、現在策定を進めている第6期計画において、待機者の状況や新たな施設整備に伴う介護保険料への影響、在宅サービスの利用状況等を勘案しつつ検討してまいります。以上。市民部長。お答えいたします。高齢化に伴う限界集落、限界町内会対策についてであります。昨年、各地区会長を対象に実施した調査結果によれば、住民についての課題や運営上の人材確保、さらには今後の町内会運営の課題の一つとして、高齢化を挙げる意見が出されたところであります。これまでもさまざまな理由により、組織の円滑な活動に困難が生じた町内会においては、分割や統合などの組織の再編が行われてきた経過にあります。今後とも組織の運営が困難な町内会につきましては、隣接町内会との統合等により、その活動の維持を図るなど、関係する町内会の調整等の支援をしていくとともに、それぞれの事情に応じ、対応してまいりたいと考えております。以上。健康福祉部長。お答えいたします。介護・医療の24時間サービスの充実についてであります。本市における介護・医療の24時間サービスにつきましては、複合型サービス1箇所、定期巡回、随時対応型、訪問・介護・看護1箇所により提供されているところではありますが、まだ数が少ない状況にあると認識しております。課題につきましては、介護と看護の両方のサービスを24時間提供することになるため、職員の確保が困難であること、利用回数に制限がないため、事業としての採算性が合わないことなどが考えられます。しかしながら、当該サービスにつきましては、重度者をはじめとした要介護高齢者の在宅生活を24時間にわたり支えるための重要なサービスであると認識していることから、引き続き事業所が参入できるよう、情報提供等の支援に努めてまいります。教育長。お答えいたします。本市児童生徒の学力の現状と学力向上の対策についてであります。平成25年度の全国学力学習状況調査では、本市の小学校6年生は全国県平均と同等、中学校3年生ではほぼ全国平均でありましたが、一部の教科はやや下回るという結果となったところであります。このような傾向から、小中学校とも基礎基本の定着は一定の成果を上げている反面、活用力については十分ではなく、日々の授業の中で育成することが課題であると認識しております。こうした課題の解決に向けまして、すべての学校で自校の課題を踏まえた学力向上グランドデザインを作成し、分かる、できる授業づくりのための方策や、学びの基盤づくり、家庭と連携を図った学習環境の整備などに取り組んでいるところであります。また、教育委員会といたしましては、
学校教育指導委員会の機能を生かし、教えの心得、学びの心得がすべての学校、すべての学級で実践に結びつくよう指導し、教師の指導力の向上、児童生徒の学ぶ力の向上に努めております。さらには藍津っ子人材育成プロジェクトの基礎力アップ大作戦によるスクールボランティアティーチャー派遣などを実施しており、今年度はそれらをより一層充実させるとともに、公民館との連携を図った土曜学習にも取り組んでまいりたいと考えております。今後もこれまで取り組んできたさまざまな施策の検証改善はもとより、先進的な実践研究にも目を向け、さらなる学力向上に努めてまいりたいと考えております。教育部長。お答えいたします。次に、生涯学習に励む市民の方々を後押しする施策の必要性についてであります。本市では生涯学習に励む方々の向上心や学習意欲に応えられるように、公民館においても巻絵教室や通信俳句講座など関連する各種講座を開催するとともに、工芸スタジオや音楽スタジオなどの実習型の機能を持つ施設の充実や、各公民館の展示スペースと同様に生涯学習総合センター内にも成果発表のための多目的ホールやギャラリーを設けるなど、学習環境の整備を図ってまいりました。また会津稽古堂祭りや各地区の公民館において文化祭を開催し、学習の成果を発表する機会を創出することで、生涯学習に励む市民の方々の後押しとなる支援を行ってきたところであります。今後とも各公民館や利用登録団体などと連携し、市民の方々の要望に耳を傾けながら、各種講座の充実や講師等の情報提供を進めてまいります。次に、高齢者の方々に提供する生涯学習情報の重要性についてであります。団塊の世代の退職などを機に、余暇を活用し高い学習意欲を持って学ぶ高齢者の方々が増えており、さらには学びたい講座の種類や専門性など内容に対するニーズも多岐にわたってきたものと感じております。本市におきましても、的確な情報の提供は重要な取り組みであり、これまで公民館だより各校の全校配布をはじめ、市政だよりや新聞、インターネットや各公民館での掲示などを通じて広く情報提供に努めてまいりました。今後とも高齢者の方々が知りたい情報の把握に努め、あらゆる機会を捉えながら、なお一層的確な情報提供に努めてまいりたいと考えております。以上でございます。本田玲子議員。一定のご答弁いただきましたので、再質問させていただきます。まず最初に、財政につきましてね、なんで市民の方々がこう分かりにくいのかなと思いますと、まあ、財務諸表をパッと見てパッと分かる市民の方ってあんまりいないのかなと思うんですね。もう少しこう現状こうだけれども何年後にはこうだっていうふうな、そうすると一定程度その市の財政危機が解消されるっていうふうなね、そんなふうな、今は大変だけども何年後には好転するというような、そんな説明がないから分かりにくいのかなって思うんですね。で、私も25年の12月議会で同じような質問をさせていただきました。そうしましたらね、ご説明がこんなご説明でしたよ。実質交際費比率が 12.4 っていうのをね、健全化目標にしているってことで、これは平成28年度にまあ大体達成される。だけどもこの時点には市長が先ほどご答弁いただきましたようにね、類似団体とか県内た市ですねと比べるとまだまだ高いので、もっとその下げていかないといけない。でも下げていくとさらに類似団体や県内の他市はね、もっと下がってくるので、またそれを下げなきゃいけないということで、いつまでたっても健全化は、実践されないというような、そういうご答弁でした。
若松市が努力すると他市も努力するからその差がまた出てくるのでまた努力しないといけないけど努力すればまた他市も努力するからってそういう話なのね。で私思い出すのはねアキレスと亀のパラドックスってご存知でしょうかね。論理学なんかによく出てくるんですけどアキレスっていうのは最強のアスリートなんですよね。で亀っていうのはノロマの亀さんですよ。で前に行く亀をアキレスは追い越せないっていうんです。その馬鹿げた論理はね、亀とアキレス の距離を縮めるためにはその距離の半分をクリアしないといけない。で半分クリアするとそのまたさらに半分をクリアしないといけない。そのまた半分をクリアしないといけないからいつまでたっても追い越せないってそういう論理なんですが全くそれと同じ論理かなっていう気がするんですね。でいい加減にそんな論理ではなくて他市なんかどうでもいいってわけではないですけど若松市独自にどのくらい の実質公債比率であれば安心だってこう市民に公表してなんで悪いんですか。だからそれがお金がないから何もできないっていう財政再建の途中だから何もできないっていうそういう口実作りとしか見えないんですね。だから市民との意見交換会ではそんなような質問が、ね、出たりするのかなと思うんで会津若松市独自にどのくらい その状況であれば財政は一定程度 安全だって、まあ、安心だっていうふうな説明をきちんと市民にしたらいかがですか。その辺のところどのようにお考えなのか同じようにまた12月議会と同じように足しが下がるからまたそれを追いかけないといけないし追いかけた頃にはまた足しももっと下がってるからまた追いつかないといけないしそのためには財政再建断念しないといけないのとそんな話になるんですか。その辺もう一度お答えください。それから2番目現在なるべく正確に、特養の待機はどのくらいあるんですか。でそれを今後どのように解消できるんでしょうかね。その辺のところをまずお聞きいたしたいと思います。それからあとは、学力向上につきましてはね学問に王道なしといいますから先ほど公民館と連携して土曜日の学習もするなんておっしゃってましたけどこれいいことかなと思いますね。やっぱり絶対的な時間を確保するということは大事なことかと思いますから。でそれ学校の授業の中でなんとか導入はできないんでしょうか。やってるところもね首都圏の方ではあるようですのでその辺のお試みっていうかお考えなんではないのかどうか公民館程度で終わるのか、まあ、程度っていうのを公民館の連携であとそれで終わってしまうのか。それからあとはさまざまなその先進的な試みも取り組んでいきたいとおっしゃってましたけれどもなんか本当にIT 機器を使った、ね、いい授業なんかも最近はその反転授業っていうんですって、学校の授業でのおさらいをうちでやるっていうんじゃなくてその導入部分をうちでじっくり勉強してそれをその端末機で、ね、勉強して、それで学校でその成果についてこういろんな意見を戦わせたり先生に質問したりそんな授業もあってこれもなんか随分成果上がってるっていうような話も聞きますので何でしょうね実験的に導入してみたらいいかなって気もしないでもないんですが教育委員会の方ではどのようにお考えでしょうか。それから、その障害学習につきましてね私ね試みに稽古堂に電話してみました。少し勉強したいんですがどんな講座ありますかって言ったらありませんって言うんですね。ないってことないんじゃないかなと思ったらそういえばウクレレの講座がありますとかねそんなことでもう少しこう体系的な講座の一覧表みたいなのありますかって言ったらありませんってことでじゃあどう勉強したいときどうしたらいいんですかって聞きましたらいや特にありませんなんだっけ時々ついでの時に公民館によって講座あるかどうか調べてくださいとか資生堂よりにたまに出ますから資生堂も見てくださいとかそんなようなね雲をつかむような話でもう積極的に勉強しようっていう人には全くなんか情報源にはならないっていうかもう不親切っていうかこれ私ちょっと思ったのはその第三者
委託って言うんでしたっけ、あの民間委託ですね、民間委託のこれは悪いけ、あのあれかななんてちょっと思いましたので、その辺のところのもう少しこう市民の文化を担ってるぐらいのこう気合のある職員の人を配置させないと、会津若松市の文化が暗淡たる雰囲気ですよ。そんなところですね。まず以上質問です。財務部長。財政運営の方向性ということで、まとめてお話をさせていただきたいと思うんですが、もともと財政運営自体はですね、行政水準の確保維持向上というのがやっぱり大前提に当然なります。市民の皆さんにですね、長期的安定的なですね、市民サービスを提供する、で安全安心を提供するというところになります。その中で、その根底を支えるものはですね、その市の財政運営の状況だということになります。それで一部実質公債比率というのはその財政運営の状況を示すですね、指標の、まあ、重要な指標の一つであるというようなことです。でその状況を前段のご質問の際にはお答えをして、結果的に類似団体と比較をするとまだまだですというようなお話は申し上げたというようなことでございますが、それを踏まえますとですね、長期的に財政の安定化、これを図らないことには、行政水準の確保、維持、向上というのはまずありえないというような立場にまず立ってございます。そのためには、類似団体、今、亀のおかけっこというような話もございましたけれども、単純にそういうようなことではございませんで、私どもの方は、少なくともやっぱり類似団体並みにはですね、財政状況を行政水準としてやっぱり改善することが、行政水準としても類似団体並みの行政サービスを長期的永続的に提供できるであろうということでございます。でそのようなことでお話を申し上げているわけなんでございますが、ただそういうようなことに対して市民の方のですね、理解がなされていない、陳情や要望のときには、事業ですね、のいわゆる断りといいますか、できない理由に、市は金がないからというような、お話をいただいているというようなことであるとするならばですね、それはですね、今後今議員さんがですね、どのような例えば事例出されましたけれども、将来の方向性も合わせて説明すれば分かってもらえるようなこともあるのではないかというようなこともご提言としてお受けしながらですね、現在公表してございます市政だより、それからホームページの各種財政状況の資料データ、それから解説、その辺も踏まえましてですね、今後十分に研究検討させて、より良いものをですね、発信できるように努力をさせていただきたいというふうに思います。市長。この財政状況の説明の中で本田議員がお尋ねになっているいろいろ陳情をお願いに行くと予算がないという状況のお話をちょっとだけさせていただきたいと思うんですが、会津若松市の場合、年間の予算を2月3月に議会で議決を大枠いただきます。で、例えば4月1日に年度が変わったからこれやってくださいと言われてもですね、すぐにできるかといったらなかなかできない状況にあるということはぜひご理解をいただきたいと思います。やはり1年間通して予算を組むということをやっているものですから、時期によっては非常に受け入れづらい状況がある、その時には予算はありませんとお答えをすることはこれは間違いではないし、そういうことはあるのかなと私自身は思っています。ただ今申し上げたとおり年間を通してやる
補正は若干ありますが、それにはそれなりの理由があるわけでありますが、ぜひそれはご理解の上ですね、市民の皆さんの要望を受けるときに、お伝えをしていかなければいけない義務があるのかなと私自身は思っています。特に区長会の皆さんなんかともいろいろお話をするときには、この点を十分ご理解をいただいた上で要望を受け止める時期をしっかり確認していかないとですね、いつまでもこの議論が続いてしまうのかなと。で、要望がかなっている案件もあるわけであります。ただかなわないものだけが残っていくという状況は当然続きますので、今申し上げたやはりその要望を受け止める時期、実現に向けて予算審査をする時期というのは決まっているわけですから、ぜひその辺は皆さんと同じ気持ちでですね、今後もやらせていただければなと私自身は思っております。したがって財政状況の部分とはちょっと切り離してお考えをいただいたらいいのかなというふうに思いますので、私からお答えをさせていただきました。健康福祉部長。お答えいたします。待機者の最新の数字ということでございました。毎年4月に県の方で待機状況を把握してございますので、最新の数字は25年4月現在の数字になりますが、本市の待機者は1000トンで72人ということでございます。なお、第5期計画策定時に市内のケアマネージャー全員にアンケート調査を行いまして、その時に喫緊に入所させるべき数というのが135であったことから、第5期計画においては140床の整備を計画したところでございます。第6期計画ただいま策定中でございますが、ただいまアンケート調査を実施しているところでございまして、今月末には集計が進むものと考えてございます。で、本市に施設が140床できたからといってすべて本市の住民が入るわけではなくて、近隣の住民の方も入っていらっしゃいます。逆に申し上げますと、近隣で設備施設整備をした場合には市民の方が近隣の施設に入るということもございます。で、第5期計画会津地方全体で言いますと500床の増設新設が計画されておりますので、一定程度は解消されるのかなという認識でございます。なお今後につきましては、第6期計画策定に向けてケアマネージャー等々のアンケート結果をもとに計画に載せていく考えでございます。以上です。教育長。まず私の方から学力向上に関わる2点のお正しについてお答えいたします。まず土曜授業の件でございますが、基本的に学校集中化制という制度がある中での土曜授業は実施しないというふうに考えております。希望者全員の土曜授業ではなく、希望者を集めての土曜学習、今まで公民館中心にやってきたものを学長課が加わってこの土曜学習を充実させていきたい。なお先ほど申し上げた基礎力アップ大作戦でのボランティアティーチャーを普通の授業日に TT のような形で個別指導も充実させたいというふうに考えてございます。2点目のタブレットなど ICT に関してですけれども、本市では武雄市のような反転授業のことは現在考えておりませんけれども、情報政策課のお力添えを得ながら ICT スマートコミュニケーションプロジェクトというようなことで、ICT を活用した事業づくりを市内8校で今進めております。学習意欲高まることは当然ですけれども、私自身が大野小熊町小大熊の小学校の実践研究を拝見した限りではツールに振り回されているなという感じも否めないところから、今後さらに研究を深めて市内の ICT 活用の事業、タブレット活用の仕方などについてさらに精度を高めていきたいと考えております。以上でございます。教育部長。障害学習につきましての再度のお正しのお答えいたします。障害学習センターの窓口に参りまして、大変不愉快な思いをされたということで、心よりお詫び申し上げます。私ども窓口にの職員につきましては、もし何かあった場合につきましては市の職員とですね、
連携して対応するというような仕組みになってございます。で、私のところにその報告書も毎日の報告書上がってまいります。そんなことでありますので、ちょっと経過を調べてみたいと思います。それから2つ目でございますが、この公民館事業についてでございますが、こういう格好というこのいわゆる一覧でございますが、これ毎年年度当初に全校に配布になります。ここにまあ事業があるわけでございますが、これらを見ていただく、あるいはですね、年間の事業計画、これなども作りまして、障害学習センターの窓口におきまして、市民の皆様からの皆様方からのですね、問い合わせに対応できるような、そんな対応を取ってまいりたいと思います。以上でございます。本田玲子議員。はい。3回目のご質問ですが、まずじゃあ、財政につきましてね、その部長は、類似団体並みに持っていきたい、じゃあそれいつぐらいに達成できるんですか、それをまず一つね。それから24時間介護医療サービスね、これにつきましてはね、実際に使用使おうと思いますと、時間外は人がいませんとかね、それからあるいは割高になりますけど今いいですかとか、まあね、それはいいとしても、なんかね、なかなかこう機能 しにくい制度だなと思いますので、それは先ほどもそのようなご説明がありましたので、なんかもうちょっと使いやすい方向に改善できるならするような方向でお願いしたいと思います。これは要望です。それから稽古堂の窓口でね、私電話で聞いただけなんですが、年間のその事業表ってないんですかって聞きましたら、ありませんとおっしゃってます。なぜかっていう と,、なんでしょうね、準備が整い次第募集するんですって。だから 年間通じて の, そんなよ計画なんか立ちませんって、そんなつれない返事でしたけど、別に不愉快だったわけじゃなくて、もう暗い気分になったってだけで、これで果たして会津若松市の文化を、ね、支えていけるのかって、暗い気分になったっていうだけでね、もう少し勉強したい人の身になって、本当に年間の、ね、スケジュールがあれば、あ、じゃあこの時期にこの勉強しよう、この時期にじゃあこれをやろうっていうふうな、そんな予定が立つわけですからね、それはぜひお願いしたいと思います。これも要望です。それからあとね、特養の件につきましてはね、本当に耳を傾けるとね、聞くに耐えないようなっていうかね、もうなんとも耐えられないような事例もね、たくさんありますので、これはぜひまあ、ご披露する時間もありませんので、そんな事例がいっぱいありますので、でも500床も増えるんだとね、なんとかなるかなって、こう見通しは明るいのかなって気はしますので、ぜひそれは実行の方向でお願いしたいと思います。これも要望です。それからあとは何でしょうね、それからその特養につきましてはね、今大抵特養が進むときはもうホテル並みの個室っていうような感じでね、進みますけど、これがまたお金がかかるのかなと思いますから、ともかく多くの人に入っていただくためには、困っている人、なるべく多くの方に入っていただくためには、むしろ多少室っていうんですか、何人か部屋、3人部屋とか4人部屋とか、こういうのでもいいのかなって気はしますしね、かえって高齢者の方なんか一人でポツンと一つの広い部屋にいるよりは、何人かでこう気の合う方々だとね、その方がお互いのその健康状態のチェックなんかもできていいような、そんな気はしますし、そんなこう豪華なものじゃなくてもいいので、なるべく多く建設できたらいいのかななんていうふうにも思いますので、これもご参考とさせていただければにしていただければ結構です。それから あとご提言が一つね、その障害学習につきましては、なかなか勝手に勉強しなさいって言ってもあれですから、コンクールですとかね、コンペですとか、あるいは大会だとか、まあ系統的な講座ですとかね、あるいは賞っていうんでしょうかね、文学賞とか芸術賞とか、そんな設置ですとか、あるいはこれは前にも言った気がしますが、トーク箱なんて俳句人口多いですよ、当市は。だからトーク箱なんてお役園とかお城とかね、そんなところにこう景色のいいようなところにトーク箱なんか、ぜひこれは設置していただきたいですね。それからその文学賞とか申し上げましたけども、今朝ドラで 朝のドラマで村岡花子のお話してますが、若松静子賞みたいな
翻訳文学の賞なんかそんな設置なんかもいいかななんていうふうにも思いますので、ご見解があればお伺いして終わります。財務部長。お答えいたします。類似団体に近づくというか、類似団体並みにいつ頃までというようなお話を、ご質問をいただきました。これも前回、ご質問いただいた話と若干かぶるんですけれども、あの時は類似団体、先ほどもご質問の中でですね、実質公債比率の関係でお話がございましたけれども、現在の公債負担適正化計画の中では28年度はですね、やはり類似団体と私どもの市ではですね、差が開いているというのはこれ事実でございまして、いつまでという話ではちょっと分からない部分が多いということなんですけども、多分28年はまず類似団体並みにはならないだろうという見解を持っています。ただだからどうだという話ではなくてですね、これまでも着実にですね、正式に願います。交際費ですけれども、例えば交際費をですね、交際費の元金をですね、借入金以下にですね、借入金を交際費の元金以下に抑えてですね、健全化を図ってきております。それでもって少しずつ少しずつ近づいております。それは行政水準を確保しながら、歳入に見合った歳出構造を作りながら、なおかつ財政長期的安定的な財政運営をするための財政構造を作っていくというようなやり方をやってございますので、結果的には一定程度時間はかかるかと思います。現時点ではその見込みが具体的に何年かというようなところは残念ながら見通しえない状況でございますが、確実に近づくように今後もしっかりとした財政運営をしていきたいというふうに考えてございます。本田議員、トーク箱については通告がいいということを前回も申し上げましたが、よろしいですね。